チェス。どうも、秋田の竹野。しばちだ。マクドスケデデ。はい、ということで、皆さん、はい。アクシデンターズ、ホストデビュー。お姫様の、ご入場でーす。そんなのいいんですよ。今回の企画は、はい、第1回、飲食店かくれんぼ。はい、新企画やってまいりました。子供の時、絶対にやったことあるような遊びと食べ物を掛け合わせていくということですよ。はい、服装を見たらわかると思う。ちゃんが、かくれんぼ鬼となる。僕らは、隠れる、隠れるもの。すいません。風でボボボボがすごいので、アテレコで説明したいと思います。今回、飲食店かくれんぼのルールは、ざっとこちら。飲食店は全部で10店舗。店によって食べるものも決まっております。全部で10ターン行い、最後まで鬼に見つからずに食べることができた総カロリーで3人が競う形となっております。確保の判定は、飲食店に入店後、指定された食べ物を食べて、店を退店した時に店の前に鬼がいたら確保。そうでなければ、次のターンの食べ物を食べることができます。しょちゃんはあくまで鬼なので、年間のポイントには関係しない位置となっております。最後に、今回使う飲食店と、その飲食店で食べるものは、こちら。緊迫した企画となってますので、ぜひ最後までご視聴ください。では本編へどうぞ。で、皆さん、我々、今年深いダイビングをかけて勝負企画たくさんやっていますので、うん、最後までお見逃しなく。なで、このね、動画の途中でも少しでも面白いなと、はい、うわ、頑張れと思った方、ぜひチャンネル登録、高評価、コメント、拡散のほどよろしくお願いします。お願いします。飲食店かくれんぼやっていきたいと思います。はい、それでは、行きます。さて、始まりました。飲食店かくれんぼということで、あ、後ろにね、エビくんもいるんですけども、ただ俺最初どこ行こうかな。ちょっとね、いきなり特大行くとバーガーキング一番カロリーがあるダブルアッパーチーズをは、なんか少々読んできそうなんだよね。安直すぎると普通にバレそうなので、あえて真ん中らへんを狙います。僕は、いや、あえてここでバーキン行くのありだな。で、安直な考えで行くことによって、翔ちゃんはさすがにあいつらはバカでも店舗目で一番高いカロリーのとこ行かないだろう、そう思う気がする。翔ちゃんは。なので俺はバーガーキング行きます。ダブルアッパーチーズ食べてきます。はい、ということでね、海老原くんでございます。今回10店舗で逃げるということで、かくれんぼということで、はい、皆さん非常に好きですよね。少年時代、少女時代、みんなたくさんやったと思います。それを飲食店につなげるというこのコラボレーション、最高ですね。正気のね、思考を読み取ればいいよ。で、一発目はね、多分ね、正気はね、ワッパーに行くと思う。はい、バーガーキング一番特大に誰か行くであろうって予想するのを、さらに俺が予想して、その裏手を書いて僕が行くのは王将ですね。シンプルに食べたい。まあ、中ぐらいのカロリーがあるんで、まあ無難かなと思いまして、はい、寝てしていきたいと思います。さて、私2店舗目ですけども、ここでね、日寄る必要はないですわ。取れるだけ取っておきたいという考えを読んで、でっかいとこに来る翔ちゃんね、やはり特大のバーキンに行くと思うんですよ。大胆なことをしてくるやついるだろうなっていう予想をつけられるし、なんなら多分3人ともやりかねないって思うと思うんです。あえてちょっとそこからひっそり隠れてる大の、でもカロリーはしっかり取れる、こちら松屋さんでございます。これ間違いないでしょう。大丈夫。ソフトクリームは美味しい。ということで、今回僕が鬼でやっていくわけなんですけど、今回どうやって回っていくかっていうのをね、話していきたいと思います。まずですね、今回の企画ですね、今東口側にいるんですけど、ココイチがね、西口側にあるんですよ。ここはね、サービスとして絶対行かない店にしたいと思います。ダメなんで、それなりに重いところ行くかなと思いきや、中ぐらいのところに行くやつらが多いかなと思ってます。500キロカロリーとか、その辺を安パイに取ってくる逃走者が今回は多いんじゃないかなと思うので、そこら辺狙っていこうかなと思っております。やっぱ頭の回転をね、ちゃんと回していくには、糖分を取っていかないと、捕まえられるもん捕まんないんでね。あいつがルパンだ。はい、ということで買ってきました。ダブルアッパーチーズ、いきなり1000超え。それでは15分スタート。刺身肉は普通のサイズのバッパー公開にしていきます。うまっ、美しい。
翔ちゃん別に食べる必要ないんで、キャパとかで動いてこないと思うんですよ。だから俺たち3人がどこ行くか予想できると思うんで、考えるとあんまり高いのを序盤に持ってくるとそんな気がする。はい、ごそれ9分48秒余裕でした。じゃあ翔ちゃんから連絡を出したいと思います。はい、ということでいただきました。キムチチャーハン大盛りです。うまそう。ということでいただきます。よーい、どうぞ。ごちそうさまでした。結構重かった。予想の2倍ぐらい重かった。それではお会計していきましょう。はい、ということで僕が今回来たのはサイゼリヤです。サイゼリヤでは500キロカロリーぐらい取れるんですよ。1人ぐらい来てるかなと思うんで、ここで待っていきたいと思います。OK、いない。とりあえず1点目クリアですね。はい、ということで将棋はいないと、1点目クリアと。いません。これは1店舗目成功でしょう。よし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 、大丈夫。でも分かってた、俺はね絶対大丈夫って確信があったから。ということでただいま全員からね店を出ましたという報告を受けました。サイゼではなかったと。どこに行ったのかね、これから聞いていきたいと思います。次なんですけど、もう決まってありました。ビアードパパ行きます。はい、一旦ねこの小さいところ行くことによって混乱するのか知らんですけど、翔ちゃんが来ないことまでの10分の1なんでね、まあ早々見つかんないと思うんで、最初は気長に食べていきたいと思います。はい、ということで1店舗目は見事クリアということで、もうあいつは捕まってるかもしれないしね、もしかしたら。で続いて僕が行く場所は、と思ったよりね重かったからな。じゃあデザート系食べたいんでビアードパパに行きます。で将棋のね思考がね、1店舗目なら読めるけど、もう2店舗目以降読めないからな。けどビアードパパには来ないかなと、はい、思います。行ってみましょう。簡単に読まれそうな場所はもちろん省くんですけど、割とね自由にやっちゃっていい気もします。ここでね代々と言っておきたい。なんだけどやっぱりリスク、これはちょっと恐怖があるんで、翔だったら多分絶対どれ行っても大丈夫なんで、まあ、近いからビアパパにしようかな。ビアパパにしましょう。ということでタクがパーキン、なるほど。そしてハヤテが松屋、エビが王将でした。まあ、意外とね俺が思ってるよりやっぱ高カロリー、なんかいつも通りで来ましたね。肝が据わっております。次がですねでかいところ行ったってことは一番遠いところに行くと思うんですよ。こっちに鬼を引き寄せといて自分は離れるみたいな。なのでドーナツとかビアパパとかサーティワンとかその辺がね誰かしら来るかなと思っております。まあそこら辺これから考察して追加報告を受けてから向かいたいと思います。マスターとか、あらビアードママなんです。あ、ビアードママだったか。あ、すみません。ビアードマミーかもしれないし、この客待ちまよ。大丈夫か。あ、そっか、ここに将棋が来たら俺と相手が同時に書く。そうです。2店舗目ってもしかしてビアードポッパーと。そうですよ、僕もビアードポッパー。まずいよまずいよまずいよ。シャックここで将棋来たら終わりだよ。終わりだ。1店舗出せんよ。危ないって。そんなことある。なんでいきなり2店舗目でビアード来るのっていう頭を読んだってことか。やば、危な。もう帰れないからね。身が悪いって、柄悪いって、厳しいよ。ヤンキーすぎる。柄悪いし、俺は君に一つ言いたいことがあって、この企画、飲食店も店も食べ物も決めたのはさっくんじゃないですか。それに従って俺は一応大阪王将に行ったんですよ。で、LINE には大阪王将大キムチチャーハンって書いてあったので、キムチチャーハン大だと思ってキムチチャーハン大を頼んだらキムチチャーハン大じゃなくて普通の並盛りのキムチチャーハンっていうことをしたんですけど、どうしてくれんすか僕の貴重なカヤパを。すいません。10分間、はい、スタート。いただきます。いただきます。あ、いいね。重いもん食った後は甘いもんやな。うん、全員ちゃんと重いの食ったってわけ。あ、でもエビ中サイズ入ってる。まあ一応これビアードパパとか外の
飲食スペースがないところはここっていうのを決めてあります、はい、僕らはここで食べてるっていうのを決めてあります、うん、長ちゃんが来る場合はどっかからいきなりうわーって来るんです。一番怖い。お疲れでした。お疲れ様でした。顔出ししないチャンネルコメントには連絡、とりあえず、連絡を待ちたいと思います。はい、ということで続いて僕が待機するのは31です。中に入ってる店舗なんでここで、出てくる人は出てくるという約束になっております。食べてるとしたら今この中で食べてるんで誰かしら来てんじゃないかなと。僕の読み間違ってないと思うんですよね。低カロリーのところで行くんじゃないかなと、まあ、その中で食べやすいのが31なんで31で待機していきたいと思います。そうそう出てくると思います。誰なんでしょうね。最初に捕まるの待っていきましょう。全員出たみたいです。まだ捕まえられなかった。はい、翔ちゃんから、連絡が来たんですけども今姿が見えないのでおそらくセーフです。はい、危ない危ない。ここでちょっと捕まるのは話が変わってくる。まあラウンド数が始まっちゃうから。そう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 。まあどこ行ったか来ますね。全員ビアードパパみたいです。まあ読みは間違ってなかったね。逆に言えばビアパパに行けば全員捕まえられたって思うと惜しかったですね。じゃあちょっと別のところちょっと移動して考察していきたいと思います。続いて3回戦目ですね。なんかテンポいいね。早くていいよ。いや翔ちゃんはね俺が何食ったかも知ってるんですよ。だから予想を立てられたら多分今の感じだと俺はそんなに重いとこ行かないと思われてると思う、はい、なのでちょっと中くらいのサイズの夢庵に行きます。ここでのラインナップが天丼っていうのが結構攻めてると思うんですよね。ちょっとお腹いっぱいになってきたとこの揚げ物ってめちゃめちゃきついので、まあ、キャップは結構埋まってしまうんですけど夢庵着きました。では入っていきます。はい、ということで3ターン目ということで続いて僕が行くのはねもう一回ね家電物行こうかなと思いまして、サティマ、はい、カロリーも大事なんですよ。カロリーも大事なんですけど過分ないことも大事だけどカロリーも大事。その2つの塩梅をいい塩梅に取んないといけないわけですよ。この行く4点もやめはガッツンと食べて1回ねもう一回ジャブを行きたいなと思います。はい、さあ彼らと別れまして次にお向かうお店なんですけどもちょっとねショーを行ってしまったことで次ショーに行かないっていう選択を呼ばれちゃうと思う。ただこのタイミングでショー行って差をつけられるのも怖い。もうまたさらに近いサイゼリアに行っちゃう。これですねサイゼリア。ミラノフドリアね、カロリーもちょうどいいです。取ってきます。次の考察していきたいと思います。いや捕まえれなかった。全体的に重いのいってめっちゃ軽いのいってるから次ね結構ばらけると思うんですよ。各々の傾向を読んでいきたい。いただきます。まあ、タクね結構単純な男だから大小って言ったら次中行く気がするんですよ。なので次はタクは王将か夢庵か最善かなと思ってます。エビが難しくて次ねバーガーキングとか行きそうだなって思いつつもそこ読まれて裏返ってくる気もするのよね。バーガーキング、松屋、ココイチ、ガスト、この辺がね、怖いです。ハヤテはね、間違いなくショーです。保守的にね、来ると思うんで、まあ、今回はね、一番僕の中で安定してるハヤテを狙い撃ちしていきたいと思います。同じところに滞在してもいいんですけどなんとなくしない気がするんでジャックインドーナツかなと思います。最近ねドーナツ食べることも多いんでミスドじゃないドーナツを食べたいかなと思いますね。麺入りました。小天丼を頼ませていただきました。じゃあ15分用意スタート。いただきます。後半になりについて不利になってくのよ。なんでかっていうとやっぱキャパを知ってるのよ翔ちゃんは。何を食べたかも翔ちゃんに全部伝わってるんでさっぱりしてるやつとかデザート系に行くなって思われるからこそむずいね。中盤に重いやつを食べようっていう作戦のやつがいたら、まあ、分散するから助かるんだけど。はい、ご存知です。11分47秒余裕。それでは15分用意スタート。いただきます。ごちそうさまでした。いや秒っすね、さすがに。じゃあ店で出商機がいるかを確認しましょう。はい、ということで、サイゼリア入店し注文しました。こちらマルゲリータピザでございます。さっき俺ミラノフドリアとか言ってたけど大丈夫、分かってます。癖で言っちゃっただけです。スタート。いただきます。
ごちそうさまでした。残り9分30秒、まあ、ちょっとお腹は溜まったけど致命傷にはなってないですね。ジャックインドーナツは駅の改札出てすぐのところにあるんですよ。店内で食べるとかができないので東口出てすぐのところで食べて、ここにジャックインドーナツを食べた人は自首しに来るって形を取らせてもらってます。食べたやつが出ればここに来るでしょう。全員ね、完食の報告が来たんでジャック行ってればここに来ると思いますと、待っていきましょう。それでは、しょうちゃんから連絡来ましたので行きます。頼むからやりくれ。おー、いないですね。3店舗目もセーフ。うわ、結構いいカロリー取ってる気がするぞ。はい、ということで運命の時、正気はいませんということで3回目もセーフ。はい、いいよ、順調だよ。ここにいないっちゅうことは問題ないでしょう。3店舗目成功でございます。ありがとうございます。ということで3連敗、各自ね店が来たんですけど、まあ、タクが合ってたね。タクが夢は言ってました。ちょっとね、まあ、読みが浅かったかなと思います。ちょっと次ね考察もうちょいしっかりと考えてやっていきたいなと思うんで頑張りましょう。次なんですけどね、ここからだよね一番ちょっと厄介なの。俺も今2000キロカロリーくらい取ってるんですよ。ちょラインナップ的にも軽いもの今行きたいんですよね。もうシンプルにってもうここで捕まったらしょうがないんですけど、でも他のあと2人もいるからね。俺はまだ捕まえようかどうかは翔ちゃん次第なんで迎えたいと思います。じゃあ4店舗目どこに行こうかなと思いも攻めるべきだよね。ってなるとやっぱり行くしかないよね。参ります。気分的にはやっぱ食べたいんで行きたい。本当になんか噛むんだよね俺が行こうとするときに。なんか引っ張られんのよ。食べやすいしねこれだったらね。向かいましょう。ということで考察していきたいと思います。次なんですけど、誰を狙い撃ちするとかではなく、まあ確率として行きそうだなっていう場所に行きたいと思います。まだ同じ場所に行って俺を騙そうっていう考えに至るターンではないと思うんですよ。なのでシンプルに誰も行ってないところっていうのが確率として高くなるかなと。そうなるとココイチ、ガスト、ドーナツですね。はい、この3つの中のどっかしらには誰か来るかなと思ってるんですよ。俺はココイチは行かないって決めたんでね、ガストに行きたいと思います。まあパンケーキ食べたいんじゃないのっていう予想です。結構いいね考察だと思うんですよね。間違いなく誰かしら来ると思いますよ。あ、まだ生きてた。まだ捕まってないの。あれ、なんでいんの。お前もう捕まったでしょ。あ、どこ行ったか知らん。いや、暇つぶしたでしょ、捕まったから。お前だろさ、だってお前このままだからなんか服屋とか行こうとしてんじゃないの。見えはんなって。そうなんだ。いい、上がった上がった。あ、かわいそうにな。あいつ終わりだ。はい、まだ捕まってねえか。お前、ワンちゃんはあとエビを捕まってるから、どこ行ったか知らねえから、俺は。じゃあ、先は向かいます。はい、ということで、スモールのベリベリストロベリーです。じゃあ、15分、用意、スタート。いただきます。正直怖いな。このちょうどいい休憩を読まれたらマジで当てられちゃうみたいな。唯一この中でラインナップで軽いのって31だけだから、逃げ場がここしかな。7番です。いやちょっと怖すぎてあんま喉が通らなかったわ。いっすか。じゃあこちらから連絡をお願いします。さあということで、ラストにお願いしました。こちらマスカルポーネのパンケーキ注文いたしました。まあ早めですけども15分なんでね、ちょちゃんみたいにスプーンでこうもりもり食うなんてことはする必要ないので、では15分をじとーっといただきます。サクサクふわふわ食べやすいわ。これここ大丈夫だから、このタイミングでちょっと2回連続の方ガスト行ってからのガスト、700キロカロリーなんだけど全然お腹余裕だし、だ食べやすさとデザートゆえに得意なので1400だとか。これでかい。大サイズ2回連続って相当リードできるじゃない。大体はもうこのタイミングで松屋かココイチかバーキンの可能性もあるな。2回連続大っていうさ、結構大胆じゃん。この序盤の段階で中サイズがいってるようなタイプが2回も大大いくわけないと思うんですよ。そこをつきます。うん、大丈夫。9分57分。うん、わかりました。全然、じゃあ今すぐもう1個いけるかっつったらいけるし、これは非常にいい作戦でやろう。じゃあ
一家で仲間って再入店したいと思います。はい、ということでバーキン着きました。ボスと戦ってきます。はい、ということで戦ってきました。それでは中央今さ、ガスト向かってるんだけど、さっきの考察ちょっと変だったよね。そもそもさ、他のメンバーが共有してるわけじゃないってことは、自分からしたら3店舗しか行ってないから、シンプルに枠としては7つ候補がある状態だよね。まあでもその中でも確率が高いかなと、僕なりなね、出し方で出たんで、まあ、ガスト向かって行きたいと思います。枠ら辺来ると思うんだよね。はい、ガストです。まあ、中見ちゃうと面白くないからね。ということで全員から完食の報告を受けたので店を出てもらいたいと思います。絶対誰か出てくると思います。まだ誰も報告がないです。まだいる可能性はあるからね。あっ、タクが出た。タクいなかったか。さあ、ごちそうさまでした。いたー。なんでだよ、おい。なんで前回俺がガストで来たら君来るの。どの企画でも誰かしらいると思って来たんだろ、それが君だっただけだ。ここまで食べたもので君は終了で。残念だったな。なんならもう一回行こうと思ってた。あ、もう一回行こうと思ってた。もう一回頼む。あ、この出戻り出戻りのその作戦を立てて、よし行けるって言ったら、おまけしたよ、もう。おとなしく交流所内戻れ。はい、それでは翔ちゃんから連絡ありました。めっちゃ怖え。いや、行ったらマジでやばいな。いない、いないです。いない、よかった。ここしのぐのでけえ。よし、これにて4店舗目クリア。次5店舗目ですね。でも決めてなかった、何食うか。ちょっとドーナツ食うか。ジャックインドーナツ行ってみよう。はい、ちょっとジャックインドーナツ食べます。これちょっとなんか柏にできたね、新しいなんかドーナツ屋さんで、結構おしゃれなねドーナツっぽいんで、気になってもいたのでこの機会に食べようかなと思います。じゃあ買ってきます。はい、ということで退店しまして、めっちゃ重かった。予想以上に重かった。ということで正気はいるのか。いないっすね。セーフ。4店舗目もクリアということで非常に嬉しいんですが、キャパがやばいです。そうなるとちょっとまた休まないといけないんですよね、お腹を。まあ多分リズム的にいいのはめっちゃ食って軽いの食って、めっちゃ食って軽いの食って、軽いの生きて。何してるんですか。うん、4店舗目をクリアしたなって。お、クリアできたんだ。ちゃんと捕まってなかったんだね。うん、じゃあお互い様ですか。僕も使ってませんよ。あはまだ捕まりませんよ。さすがにさすがに。まあ、せいぜい余生を楽しめよ。俺はうんこする。捨て台詞がうんこするだそうです。で、軽いのを食べたいんだよ。けど、ピアードパパとサーティワはもう行ってるわけですね、僕は。で、なると、行ってないところで軽いのジャックインドーナツ、ドーナツ。さあ、ここで YouTuber か田舎が試されます。もう既存で行ってて、今食べたいサーティワに行くのか、それとも絵代わりを気にしてジャックインドーナツに行くのか。さあ、どっちなんだいということで、僕が行くのは当然サーティワ。まあ、絵代わりは卓に任せる。お前なら行くよ。さあ、捕まってしまった。が、しかしこの企画ここで終わりじゃないのが店でございます。なんて言ったって、まずお互いにどのタイミングで捕まったかという報告ができません。なのでもうやられてる可能性もある。まあ翔ちゃんが今動き出したってことはもう一人いるんだろうけど、すでに一人確保してる可能性も大いにあるし、しかも次捕まったタイミングでパロリは俺の方が上回ってて、実は俺が勝ってるとか、あとまあさっきもあったけど同じ場所にいて一網打尽みたいなこともあるので、何もまだ負けたと確定したわけではないんです。留置所には戻るけど脱獄チャンスあるよと。
そういった流れでございます。じゃあ待っていきます。ということで全員から連絡が来ました。タクが31でエビがバーキン行ってました。ってことはもう次からもうみんなお腹いっぱいだと思うんですよね。まあ、お腹いっぱいになればなるほどこれ高得点狙いづらくなってくる企画なんで、まあ、15分っていうところもね加味すると次タクを狙って、でも難しくてバーキン食べて多分ね牛丼はいかないと思う。次はタクね多分ねもう一回抑えてくるわ。あいつドーナツでいくと思います。なのでエビくんがどこに行くかちょっと今回置いといて、タク1点狙いのジャックインドーナツで狙っていきたいと思います。バカ混んでるやん。はい、こちらです。バカ混んでるわ。はい、買ってきましたジャックインドーナツ。めっちゃうまそうなドーナツいっぱいあったわ。でここで食べて、で食べ終わってしょうちゃんから連絡が来たらいつもの挨拶の場所に行きます。用意スタート。いただきます。このドーナツマジ楽しみやった。あ、ふわふわ。砂糖の量やばいな。そろそろ一人は捕まると思うんで。うん、うまい。ちょっと値段はね、198円で、まあ、ちょっとミスドより高いぐらいなんだけど、他にもいろんな美味しいやつ、美味しそうなやつありました。はい、ごちそうさまでーす。これ11分ちょっと。じゃあちょっとショウちゃんから連絡来るまで待ちます。めっちゃ怖い。これが結構カロリー取ってるってショウちゃん知ってるから、こう小さいので刻んでくるとは思われてそう。本日2度目のサティワンになります。ということで全員完食の報告が来ました。店を出てというね報告をしたので、まあタク君がここに来るんじゃないかなと思っております。さあ待ちましょう。 OK 行こう。翔ちゃんから連絡来ました。うわいないでくれよ。だからオープニング撮った場所に翔ちゃんがいなかったら大丈夫です。頼む。下向いていこう。裏から行こう。裏からお願いします。いない、いない、いないぞ、いないぞ。ビンゴ、超ビンゴだと思ったよ、タク君。くっそ、考察ビタ当たりです。タク君くっそ、呼ばれてた。なんで俺を先に探すんだよ。タク君かなと思ってさ、食べたかったんだろ。食べたかった。交流所に戻れ。このカロリーは加算されないよね。ここのカロリーまで勝った。よかった。じゃあまあ勝負できるよ。全然勝負できる。社長お願い。早く肩つけてくれ。早く肩をつけろ。もう役目なし。これもう役目なし。刑務作業してきます。月一のビールを楽しみに待ってる。近じゃん。近いじゃん。俺はもう近いに戻りたくないんだ。ありがとうございました。ということでビンゴでしたね。もう完璧です。まあ、これでこれ確保なんで、次からねもう僕はエビを狙うだけということになりました。女子2人に挟まるのはきついて。はい、ということでまたもやしょうちゃんはいるのか。はい、いません。ありがとうございます。5回目もクリア。これでも普通に考えてそうだよね。10分の1だもんね、俺単体だけ見つかるって確率。まあ、そっかで心理戦込み込みだけど、それでも、まあ、実際確率10分の1。逆に確保できたらすげえんだよな、賞金。どんぐらいカロリー取ってんだろう。もう2000は多分余裕でこう出るよね。あ、まずい。もう中以上が全部重く見える。あ、一生賞に痛い。ドーナツかシュークリームかアイス、ずっと食ってたい。で割と別に一緒のもの全部食っててもいいんだよね。サディワンずっと食っててもいいんだよね。だってあの動かざる者山の如しみたいなことわざあるじゃん。動かない方が案外見つからなかったりしてっていう。まあ、それじゃ絵がつまらないでしょうか。ということで僕が行くのは、サイゼ。レッツゴー。歯医者トークということで、見事に歯医者となりました。ただね皆さん、カロリーは最初のワッパーでだいぶ取りましたから、天丼とかも食べて、ドーナツ、シュークリーム、31。うわ、31じゃなくてよかったね。牛丼とか言っとくべきだった。違う。くそ、でも後の後悔、後の祭りってやつですね。これが勝てますようにお願いします。エビがどこにいるか考察していきましょう。なるほどね。王将ピアパパ31バーキン
31。おそらくお腹はいっぱいだと思うんですよ。ワンチャンガスト、ガストかビアパパ、甘いもので来ると思うんですよね。ガストかな、ガストっぽいよね。ガスト行ってみたいと思います。間違いなくお腹いっぱいだと思うんで、ピザとかねサイゼとか行かないと思うんですけど、カロリーはね取りに来ると思うんで、デザートの中で一番カロリーが高いパンケーキを食べて、ここからチョコマカ逃げていくみたいな作戦を考えてる気がする。じゃあ食べ終わったらガスト向かいます。ということでピザ買っていただきました。この今の花にピッツァ、結構過酷な戦いになると思われます。15分よさて、いただきます。はい、できました。こちらはじきになりますね。すげえなー、チーズうめえなー。でこれで6店舗しよう。で割とマジで残り4店舗小物攻めになる気がする本当に。はい、またしてもここに来てしまいました。ガスト、エビくんいるかな。まさか2連続でね捕まえられるなんて思ってなかったから、ちょっとできれば3連続かましたいなって思ってるところなんですけど、待っていきましょう。残り4、ギリンはギリン。1分半ぐらいですよ。次ワンチャンあの中以上取ったら15分じゃ無理か。もしここで店出ました、将棋いました、それはそれで一種の救いなのかもしれない。ということで食べ終わったみたいなんで、出てもらいましょう。まあどうですかね、来るんでしょうか。はい、ということで、相変わらずいなそうですね、正気はいないな。ということで、ある意味の救済は受けられませんでした。まだ突き進めと、まだ食えということですね。頑張りましょう。サイゼでした、まさかのピザ。なるほどね、サイゼか。ちょっとそれは眼中になかったな。どうしようかな、次の考察考えていきたいと思います。はい、ということで、もう現実的に中以上が食べれません。なのでまだ行ってないショーのジャックインドーナツに行きたいと思います。まあ、初見だし甘い系なら食べれるかなと。まあ正気が来るか来ないかもう分かんない。もうここまで来ると分かんない、うん、推測もできない。参ります。次の考察していきたいと思うんですけど、次はね間違いなくビアードパパだと思うんですよ。31に2回行ってるってことで、エビくんは割と序盤から俺を巻くっていう考え方をしてたと思います。なので多分31に3回行くっていう考えはおそらくないんじゃないかなと。エビのことだから分かんないんだけど、するとしてもまだだと思うんですよ。なのでエビ的にはなんかドーナツとかさっきみたいにガスト行くっていうよりかは、まあキャパも考慮してなんだけど、ビアードパパに行くのが一番俺をまくる上で合理的というか、エビなりには一番いいかなって思ってそう。なのでビアパパに行きます。これは割と自信あります。はい、ジャックインザドーナツこちらですね。はい、ということで買って終わりました。極みドーナツシュガー、初めて食うな。さあ15分あればまあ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 腹いっぱいでもさすがにね食えると思うんですけども、食べましょう。よーいスタート、いただきます。うん、うまっ、甘いね、いいね。一番最初に食いたかった、最高の花の状態で食べたかった。でもあれか、ドーナツにしては食べやすいか、かなり生地が別に重くない、食べやすい気にした。きつい、あーちゃんとここ行く格だった。うん、ふん、残り6分47秒、まあさすがにセーフ。これで7手弁法名合衆量で見つかるかもしれない。まずで乗り越えた上であと3店舗ということで、まずは正気いるかを確認しましょう。じゃあ僕はビアパパの前に配置されます。いると思うんですよね。ここで待っていきたいと思います。
ジャックインザドーナツの場合は俺らの OP の挨拶上に正規がいる予定だったので言いませんということで7周目もクリア。でそしてまた僕は救済されない。ドーナツだったさあ、イグイチ外した気分で、ここなんですけど、ここからまあ元々決めてたんですけど、何に残ってようが8、9、10店舗の3店舗ここでね、店を絞ります。まあ、正直この対決自体は僕が勝つか負けるかっていうよりかは、あの対決はあくまであの3人でやってるんで、まあ僕関係ないということで10店舗から5店舗まで絞ります。まあもうエビくんしかいないんでね、まあエビくんを捕まえるための策になっちゃうんですけど、まあその絞る店舗をねこれから決めたいと思います。はい、次です。チョちゃんからちょうど連絡が来て、ここから店舗を絞ります。これから使用できる店舗は夢庵、ガスト、サイゼ、ビアードパパ、ジャックインドーナツ、健闘を祈る。はい、ということで来ましたね。焦ってますね。まあ、残り5店舗ということで確率が10分の1から5分の1になりましたね。でも必然的に俺もう小さいのしか行けません。はい、確実に。で今ドーナツ行ったんですもん。次あのビアパパ行きます。8周目ビアパパ、9周目ドーナツ、10周目ビアパパで行きます。もう未来すら俺は予言してしまうこの男ビアダカズキ、かっこいい。ということで参る。ということでみんな読み上げてくれてると思うんで以下の通りですね。まあそうなるとエビはどう動くかって話だよね。もう一回ドーナツ作るんじゃないの。連続っていうのはまだ誰もやってないわけですよ。ハヤテがやろうとしてたって言ってたけど、まあドーナツでいいんじゃないでしょうか。ということで買ってまいりました。ビアードパパで呼吸症ですね。きつぎ。なんだろう、多分ね、物的にはね、言うてなんだよ。多分カロリーも多分ね、いつもの企画よりかまだ取ってない感じなんだけどさ、あの移動時間とか地味な時間、このチリツモがさらに満腹中枢を刺激してもうてですね、それによって空腹が膨れ上がるんですよ。皆さんわかりますよね。やっていきましょう。15分用意スタート。よし、行くぜ。一旦ね、この後どの道ドーナツとシューを1回ずつ食うとして、どっちの方が軽いのかっていう、多分ビビたる差なんですよ。はい、だけどその差が制限時間に響く可能性が非常に高いので研究しないと。重いね。座ってるより立てる方が楽っていうフェーズに来てるのが一番やばいんだよな。頭おかしくなっちゃうよ。頭こでちょこでちょ。じゃあそう。はい、ということで残り2分来てます。このね、なんだろう、絶対にクリアできるんだよ。この量なら15分もあるんだから、それは当然なんだよ。どんだけ腹がいっぱいでも多分ね、この量なら食えるんだよ。だからそれが辛い。さあ、目立てシャーロック翔ちゃんは来るのか来ないのか。いるかな、いるかな、いないかな。いないです。本日も救済ありがとうございます。あとは2回。ビアパパでした。くそ、なんだよ。つい9段目ですね。待てよ、そもそもビアードとパパとジャックインドーナツ、あ、ビアードパパの方が60キロカロリー多いんだ。じゃあ、まあ、実際重さ一緒ぐらいだからビアードパパ食べた方がいいよねってなっちゃうよね。もう一度ビアードパパチャレンジやっていきましょう。じゃあもう一回ビアパパ行くでしょ。ビアパパ行こう。まあ正直なんとなく察してる気もするんだけど、まさかね、2人とも捕まってるとは思ってないと思う。自分ターゲットって思ってないと思うから、もう一回ビアパパに行きます。今ね、ビアパパの前の通道を通るときに本当は良くなかったんだけど、チラッて見ちゃったのよね。そしたらビアパパで買い物をしてるエビを見かけました。なのでこの後エビから完食報告来たら、何も言わずエビに突撃して逮捕したいと思います。デジャブということで、ビアードパパで買ってきました。武器アンダーシュ、ここもデジャブ。みんな許して、来るしかない。で、これがもし成功するじゃん、正気が来ないじゃん、持ってやります。はい、すみませんが、ズベゴベ言わずにやっていきますか。7周目をそのままそっくり使っても問題ないの。いただきます。言うこともねえよ、もうどうすんだよ。いいね。カメラをさ、持ちながらさ、いや、ことってわけじゃないよ、
けどビデオカメラとかをさ片手に持って歩いてる若者を見るとさ同業者かなって思うよね。 YouTuber じゃなくても TikToker とかもう無限に言うじゃん今配信者とか。いや俺が若い頃はさ YouTube 撮ってるだけで白い目向かえてさ。ここにエビがいます。ビアパパにこんだけ時間かかってるから相当きつそうだね。じゃあ連絡来たら行きます。ああ、ああ、ここでじゃん、ここでじゃん。やばい、少なくとも今月入ってからほんと少ししか買ってないけど断トツできて、でも時間余裕なんだよね。シュークリームってこんぐらい簡単なんだよ。でも多分ね、無理だと思うんだよね、このターンを捕まえることは。だって1個前のターンでさ、ビアードパパ行ってるのっていうのは情報分かってるわけじゃん。でも普通にね、普通の意識として同じ店に2回連続で行くっていうことはほぼ想定できないのよ。ワンチャンかもなって思ってもそこまで行動できないのが人間だけど、俺はビアードパパを2回連続で行った。ほぼほぼの確率でビアードパパには来ないよ。だから今回俺無理だと思って。残り2分5秒ということで、将棋が来るかを待ちましょう。ということでエビから完食の報告が来たんで店を出てくださいって言ってこっちにおびき寄せます。翔ちゃんを探してもう何回目だったんだ。いいえ、やっと覚悟です。やっとですか。やっとです。やっとですか。やっと救済されますか。やっと君のキャパと思考を読んでもうビアパパから動かないだろうと思い、あ見事。ちなみにこれ終わって捕まんなくてもビアパパですよね。多分俺ラストでしょ。ラストです。ありがとうございます。戻りますよ。ありがとうございます。結果発表結果の発表、ビアパパでした。大変でしたね。大変だったよ。もう最後まで逃げ切るのがさ、もう苦難大きすぎるわ。では今回一番最初に捕まえたのはハヤテだ。あーハヤテタグだと思ってた。お前ワイヤ。お前なの。ワイヤ。カロリー発表しよう。今回の僕の合計カロリーは2372キロカロリー。あーでも食ったね。おー食べてはいない。あ、じゃあ俺じゃないの。相当早くないじゃん、お前。4店舗目です。早いよ。あと4店舗で2300取ってた。すごい。相当食ってね。まだ俺敗北決めてないから、まあ、まあ、はい、まあ、じゃあ次いいですか。まあ、ハヤテの何店舗目かわかんないですけど、はい、捕まえたやつは誰だ。バカ、お前だ。捕まってんな。カロリー発表させていただきます。はい、僕が捕まる前に食べた合計カロリーは2282キロカロリー。あ、じゃあハヤテギリギリ勝ってる。おお、すげえ。負けました。ね、2回連続なんか甘いのとか来ないだろうなと思って、やっぱできたジャックインドーナツ、はいはい、行きたかったし、ちょっと行ったらまんまと。あら早えよお前もな。なんとお前もうだから早えよ。骨乗ってる理由だ。だとしたらお前中長い。そこはなかった。街めっちゃだったもん。最後に捕まえたエビのカロリーは3784。700言われてるんだ。すごいわ。これは何店舗目？9ですね。9。おお、もうちょっと。サーティワン2回、ビアパパ3回、ジャックインドーナツ。ああ。細かいので戦ってる。まあでもキャパ的にそのきついもんね。そのラインナップ重かったから。ね、でも最後きつすぎて賞金救済してください。見つけてください。そのどっち？じゃあドーナツかビアパパを軽いもので。あ、そうか。なるほどね。お前ら消されたことさ知らない。知らない。何が消えたかも全然知らないから。ってことは今回エビ君の圧勝です。ありがとうございます。ちょっと第2回はもう一回やりたいです。これ不完全燃焼すぎ。不完全燃焼すぎるわ。もっと俺をニヤリたいよね。あ、逆に。なるほど。今日で出所だから。そう、出所なんで。お、心改めて待って、再就職。ちょっと第2回ちょっと早めにやりたいですね。はい、なのでこの動画もし1000いいね1週間以内に行ったらすぐやろう。はい、1ヶ月は開けないで、はい、やりたいと思いますので、ぜひ皆さん、はい、チャンネル登録、高評価、コメント、拡散などよろしくお願いします。お願いします。よかったら舞台の広報をね。あ、いいね。それ言ってくれると多少じゃないところもやってみたいです。で、我々 SNS もやっていますので、ぜひフォローの方も。はい、それではまた次回の一週間学校でお会いしましょう。バイバイ。聞いて走る。